大龍寺のロープウェイ乗り場に来ましたよ。あれに乗るんだな。どうそくわ。お待たせいたしました。出発となります。本日はようこそ和紙の里大龍寺山へお越しくださいました。このロペですがスイス製の101人乗りゴンドラとなっております。お客様が100名までご乗車ができ、長さの方が2775メートルございまして、距離の方は西日本一の長さを誇っております。今こちら南方となります。ここで大きく蛇行して流れているのが中川です。こちらの川を渡り山を2つ越えていく路線です。片道約10分間の空中散歩をお楽しみくださいませ。では今ちょうど川の上100メートルほどの高さがございます。こちら前の下が吹き抜けとなり、網から直接真下もご覧いただけます。あとはすいません、ガラスが、ね、入っていないので貴重品等など落とさないようお気をつけくださいませ。では少しずつね目の前登ってきてますが、この大龍寺ロープウェイ、今こちら下に見えている町並みですね、中町という町をご覧いただけます。この中町と皆様が今からご参拝をされる大龍寺と当社四国ケーブルの3社が協力し、総工費が28億円を投じまして、平成4年7月にこのロープウェイが完成したようになります。平成4年以前においでになった方はロープウェイがかかっていませんでしたので、山2つ反対側、車では3分の2までは上がることはできますが、残りの 1.34 キロは徒歩で約30分から40分近くかけて一生懸命歩いて坂道を登っていましたので、大龍寺は昔は難所のお寺さんに数えられてたようにもなります。
すいません、ここは大きな揺れがございます。立ってる方、どこか掴まれるとこがあったら捕まっててください。はい、それで山をちょうど一つ越えたようになります。はい、大丈夫ですか？大きな揺れがございますが、はい、では揺れの中、今度は皆様こちらから左側前方をご覧くださいませ。はい、左前方を見ると山が3つ重なって並んでおります。はい、こちらからちょうど2つ目真ん中の山、尾根をずっと右端まで見ていただくと、山が最後に下った手前に白い小さな三角のお屋根が見えるのが鶴林寺さんの三重塔の銅板の屋根となっております。はい、今日は天気もいいのでね、鶴林さんの屋根きれいにご覧いただけますね。はい、では下りになります。この青いゴンドラすれ違うところ、ここでちょうど半分となっております。はい、ここで中間地点となっております。はい、今もう二重橋はね、もう隠れて見えなくなってしまいましたので、またお寺の境内の方、お出し塔の方へ行く途中に木枠がありますので、またそこから鶴林さんのお屋根見ることができるようになっております。では皆様、今度はこちら前方手前となります。狼がいたと言われております。狼の方は明治時代に入った頃絶滅をしたと言われているのですが、今では親子連れですね、元の狼をご覧いただくことができます。はい、では皆様通過の際、少し右下を見るような感じで岩の頂上をご覧くださいませ。はい、わかりますでしょうか？だんだん黒い狼が見えてまいります。岩の上ですよ。はい、わかりましたか？小さく見えますが、実物大で作った五島の銅像の狼となっております。平成に作ったので平成の狼とも呼んでおりますね。作られた山崎森をご覧いただけます。こちらの山崎森、山の自然保護を願って作られたもので、見るとすごく小さく見えるのですが、高さ約3メートル少々ございます。展望台ともなりまして、お時間がありましたら片道駅の方から20分はかかりますが、行くことができるようにもなっております。はい、ではすいません、また支柱が近づいてまいりました。はい、立ってる方、先ほどの一号支柱と同じようにまた大きな揺れがございます。お足元お気をつけくださいませ。はい、今日はお天気はね、すごくいいですが、はい、少しね、霞んでしまって遠くまではね、綺麗に見えないですが、この山を越えると正面が淡路島の方角となります。はい、では揺れの中、今度は皆様振り向くような感じで右側後方岩山頂上をご覧くださいませ。新ヶ岳と呼ばれ、西暦793年に19歳の大師様が100日間にわたり100万回の虚空蔵愚門地法をご使用された岩場となっております。今で2メートルほどのお大師様を建立し、お顔は明けの明星を見ながら修行されたということもあり、真東の方角を向いて座られております。はい、もしお時間があってご参拝に行ってみようかと思う方がいらっしゃったら、この左下に字がついております。行くまでに88回。
大寧長寿は大長寿に来ました。これからお参りをします。大変42分。お大その5秒があると。これは何してるんだ。
きなこちゃんの接待を受けてこれからロペに乗って帰ります。そうか、距離が476メートルなんだ。これからロペに乗って下山します。買いに行く？どうした？狭いけど。